つの狙われてるよ、ちょ、ヘアーとか言える場合じゃないよ、君ら。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。さあ、ってことで、なになになに、あ、そっか、この人たち、あー、皆様、このお二人はもう、ミト、君の辛い気持ちはよくわかる。だがこれは戦争なんだ。当たり前のように人が死ぬ。その覚悟がなければ教団とは戦えないぞ。この二人も弔うの？うん、切り替えが早いね。死んだら何もない。死は無価値なんだ。やっぱり僕は死にたくない。どうしても勝利をつかみたい。こっちはこっちでなんか話しよるみたいけど。アイナ様、ムーンペタの時のようにお墓を作って、どうか彼らを弔ってあげてください。城も私たちも、もっともっと強くならなければ、飛行兵団対抗する術を考えなければな。さあ、ってことで、この二人も、じゃ、弔わんといかんのか。え、待って、なんかびっくりマークが近づいて、なに、怖い。どうした？なあ、アイナさん。俺たちは名も売れてない影牛町人たちだが、あんたにお願いがあるんだ。え、珍しくない？名前のないキャラクターやん。私たちはもう、教団を抜けて、すっかり物作りの虜さ。だからもっとあんたたちに役に立ちたい。やられちまった兵士の分も、俺たち転職して兵士になりたいんだ。そのために、アネサ将軍の訓練を受けたい。え？マジで？兵士になるの？けどあの将軍、堅物で近寄りがたい雰囲気だろ？あんたは仲が良さそうだ。アネサさんに声をかけて、俺たちに訓練をつけるようお願いしてくれ。マジか。なるほどね。ちょ、待って、アネサ、アネサ。あ、ちょっとアネサ今トイレ中だわ。ちょっと待って、お墓作ろう、お墓。あ、終わった？へいへい。あ、そっちから出るのね。ちょ、そっち、出口じゃないんだけど。君は戦時下にありながら、相変わらずニコニコとした顔だな。それでどうした？なんかめっちゃ見られよる、向こうの兵士に。何？私の訓練を受けて兵士になりたい町人がいるだと？そうなんですよ。その町人、どうして私に直接言わないんだ？もちろん、新兵は歓迎するが。うおーおー、来て来て。話は聞かせてもらいました。兵士に転職するための訓練、よろしく頼みやす。え、方向的にトイレから聞いていたことになるけど。よかろう。ではウォーミングアップとして、城の周りを死ぬ気で走るぞ。おー、マジで？いや、それぐらいせんとね、兵士になれんやろ。はいな、訓練が済むまで少し時間かかる。他の住人に頼みを聞いて待っていてくれ。あ、マジで？マジで訓練行くの？あ、なんか走ってったわ。マジか。あと10周だ。頑張ってみんな。10周なら結構楽じゃない？ちょっとわからんけど。あ、なに、なんか急激に。あれ、アネッサ、君訓練行ったんじゃなかったっけ？アイナ、僕は改めて思い知ったよ。教団の恐ろしさを。死の恐ろしさを。だからこそ、負けるわけにはいかないんだ。ふんふん。リックはな、家族をすべて戦争で失っている。ご両親も、妹も弟も無残に死んだ。マジか。もう一人だけ？だからリックは、人一倍死というものに抗う気持ちが強いのだろう。ふんふん。まあ、ね。アイナ、僕たちは強くならなきゃいけない。そのために、もう一度鐘を鳴らしてくれないか。ビルダーの鐘の音を聞けば、みんなのものづくり力が上がって、より強力な魔法兵器を作れるだろう。みんなの願いを聞いて、ものづくりにかけらを集めるんだ。もう鳴らしたことない。ありがとう、アイナ。鐘に力で仲間も増え、僕たちの力も強くなったよ。どこ行った？あ、おったおった。ん？城のみんながスパイのことを心配していただって？僕だってそれは心配だ。でも疑心暗鬼になるのが一番怖い。仲間を信じられなきゃ戦えないからね。疑心暗鬼。何？どうした？誰？何？何？怖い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 。ああ、びっくりした。ラララ、誰が味方で、ルルル、誰が敵なのかわからない。これこそまさに敵の思うつぼ。どこから、え？
彼は本当に個性的な人だね。とにかく僕は何があっても君を信じる。どうか君も僕を信じてほしい。そういうやつこそ怪しいよね。さあ、次に襲ってくる敵はおそらく飛行兵団だ。しっかり準備して迎え撃とう。信じてっていう人ほど嘘をついている気がする。だって本当に嘘ついてない人は信じてとか言わんやろうけんね。だって疑われることがないけん。まずしばらく見ぬうちにこの城は本当に立派になった。お主のビルダーの力は素晴らしい。しかしじゃ、お主本当はもっといけるじゃろう。力は出し惜しみするものではない。そこでお主には城の兵士たちをもっともっと強くする武器庫を作ってもらいたいのじゃ。部屋に収納箱1つ、バリケード2つと何らかの武具飾り4つ置き、兵士の装備を強くする武器庫を作ってくれ。何らか、なんかざっくりした感じやね。なんだ、君も何か用なの？とりあえず1個ずつ片付けさせてよ。私まださ、まだお墓も作れてないんだ。ちょっと待って、お墓2つやっけ。とりあえず、そう、作ってもないんよね。よーし。ね、訓練はしてるの？走ってるの？どこにおるんかちょっと、訓練しよるんかな、あれ。ちょっとよくわからんけど。なんかしよるっぽい、しよるっぽい。イエッサー。なるほど。まあ、元気そうで何よりですね。違う、薬草食べちゃったわ。薬草食べちゃったわ。そうじゃなくって。とりあえず、さっき言われた収納箱も作っておくか。収納箱作っておいて、あとバリケード2つ？これもいるの？鎧の置物。なんか知らんけど、作っとくわ。言われたっけこれ。全然覚えてないんやけど。で、バリケードどこ？これか。バリケード。2つって言ったよね。ちょっと待って。そういうこと？これ1回で5個できるんか。じゃあ1個でいいです。はい、作って、で、あと何、武器系が4ついるって言った。何らかのって言われてもな。何らかって何？やりたてラックしかなくない？他どれ？他どれですかね。武器庫の扉どうしよっかな。なんか違う感じにしたくない？鉄の縄文とかでいいかな。鉄の縄文違うわ。これしかないんか、結局。で、木の扉1個作って。鉄の縄文ってでっかいやつやんね、めっちゃ。それはちょっと違うわ。拠点を狙うモンスター来たよ、なんか。で、4つ。じゃあ、とりあえずやりたてラック4つ置いとけばいい？はい、これで。私、お墓まだ作ってないよね。はい、牛の墓2個。で、羊じゃない。棺も2個いるんよね。棺桶。おーし、これでいけるでしょう。何？終わった？ちょっと待って。飛行兵団来た、飛行兵団。マジか。マジか。ちょっと狙われてるよ。ヘアーとか言える場合じゃないよ、君ら。ふぅ。将軍の訓練、終わったぜ。大丈夫、死によらん。死んだ。本来はあと先週ほど城壁の周りを走らせたいところだが、今はこんなところだろう。先週やばいね。それに比べたら10周ぐらい。あれなんだか私たち体の様子が進化するよ。進化した。町人たちが兵士に転職した。頭はそのまんまなんかーい。おー、これで俺たちも兵士だ。あれさ、将軍や指導さんみたいに戦えるぞ。これで武器持たされるってこと？なるほどね。いいやん、何人増えたん？ 4 人。指導さんのようにか。彼は確かに強い。だが戦いの規則は破るし、無鉄砲すぎる。そしてそこはかとなく恐ろしい。ん？指導は少し目つきが悪いだけで、恐ろしくなんかないだと？違う意味の恐ろしいじゃないかな。君が彼をかばうのはわかる。しかし私は軍を率いる将軍として、物事を注意深く見ていかねばならないんだ。彼には底知れない何かを感じる。災いをもたらさないといいんだが。もたらしそうやもんね、名前からして。さあ、ちょっと待って、4人分。てかさ、思ったんやけど、なんか魔法の方でさ、武器とか作れんのやっけ。君らノロノロしてる場合じゃないんだよ。
もう兵士になったんだよね。戦え戦え。魔法研究所はあっこか。もういつも部屋の位置がわからんくなるんよね。あ、違う違う、水晶じゃなくって、あ、全然作れんやん。爆弾石がいるんや。なるほどね。じゃあとりあえず普通の武器でも作っておいて、それを渡すか。武器がないと戦うこともできんもんね。ということで、あ、こっちじゃないわ。武器武器。違う違う違う。そっちじゃなくって。一番強い武器が、ギガンテスのコンボ、これ作れるんやったら作っといた方がいいんやない？ね、これ指導のやつやろ？攻撃力88やし、今多分違うやつ装備しとるやろ。んで、あとが、これも指導専用。鋼が一番強いやつか。じゃ、これを4つ作って。私は今何装備してるの？鋼か。鋼だね。あ、で、なんか、盾も新しいのが、革の盾、違う。22、22が一番？あ、去ってった。じゃ、鋼の盾を、装備しますか。よいしょー。今私が着とるのは何やろ？違うって。メニュー。違う、そっちじゃなかった。今装備してるのが、鋼の剣と、鉄の盾、鉄の鎧。あ、じゃあ鎧も鋼のなかった、今。なんかあった気がしたんやけど。あ、ほら、鋼の鎧。こっちを装備しましょう。強化してくー。あ、入れてしまった。待って、鉄の盾を、鋼の盾に変えまして、そして鋼の鎧を装備します。ちょっとなんか、ちょっと高級感がアップした気がする。さっきのあの、新しく兵士になった人たち、新たな兵士たちはなんかあれよね、頭と体のバランスがちょっとおかしいけん、すぐに見てわかる。鋼の剣どこ行った？あ、これか。あれ、なんか、2個ほど余分にあったんかな。違う、装備じゃなくって。入れ替え。はい、この鋼の剣を、あ、君、はい。え？あ、君だよ。はい。よしよし。これで、あと、あとどこだ？どいつだ？お前か？どこ行った？装備、荒くれ、あ、こいつ。違う。ちょ、どこ行くの？君だよ、君。はい。はい、装備させた。あと二人。あと二人は、こいつ。はい。はい。で、あと一人、あの、女の子がおったよね。女の子、どこや？え？あ、あれか。あ、おった。ちょっと待ってね。君、はい、オッケー。さあ、じゃあこれで、あとなんかしようとしたような気がして、あ、そう、指導にこのギガンテスのコンボを、指導、さっきまで部屋おったけど、どこ行った？もうちょっとうろうろしないでくれる？指導はとりあえずあれか。あ、おったわ。指導、ほら。え、でかくなった。イェーイ。ちょ、捨てないでよ。これは何やった？え、ギガンテスのコンボやん。装備させとるやないかーい。何もでかくなってないわ。ということで、二人分。じゃ、こっちに増やすか。全然剣で壊した。じゃ、この辺に。地面に穴を開けていきまして、ポン、は、違う、壁じゃない、ほいほい。そして、あー、上がれない。こっちもう一段、これで、で、あとこっち側にも、よいしょ、
よいしょ。こんな感じで開けていって。ごめんね、なんかもうずっとね、寒空の下、倒したまんまにしておいて。んで、何？なんかめっちゃ笑ってるんだけど、怖い怖い。敵が襲来したんでしょ？やっぱり指導おかしいわ。で、この缶オケを、はい。はい。よし、これで、なんで笑ってたの？微妙やつ、びっくりした。急に燃え出した。いやー、あんなところに寝転がられとったらちょっと遠いな。非常に遠いな。とりあえず、トムラーノで、はい、来て。よいしょー。あー、遠い。非常に遠い。もう何？あっち側と、飛行兵団、両方来てるってこと？どんだけやねん。ちょっと待ってね。武器庫はまだもうちょっとかかるから、ちょっと待って。やめてよ。今、弔ってるところなんだから。弔う。あと、土、土、土。よいしょ。さあ、これで、お墓、お墓。はい、石の墓を。ここに、どこだったかしら、ここか。はい。違うわ、なんかそっか、一段なんかいるんか。ちょっと待って、じゃあ土を、これどこ、ここであっとんかな、あっとるか。よいしょ。はい、なんか位置がどうなんかなーって思う。いいよ。あっ、研ぎ罠を拾ってきてしまった。めっちゃ飛びよんやけど、中。あ、こっち出口じゃなかった。ちょっと私にもスクルトとかかけてや。はい、おいで。せっせっせっせ。なになにやってんの、みんな。戦ってる？君ら。え？なに？睨み合ってんの？ちょっと何してるのかよくわかんないんだけど。何やってるのか全くわからないけど。ちょっと待って。落ちる落ちる。トムラウ。そして、はい、土。違う。あー、水。よいしょ。はい、土。土。あ、そしてまた土がいるんか。土。そして石の墓。はい、弔った。なんか、こっから先また、増えてったりとかするんかな、お墓。いやー、もう増えないでいただきたいけれど。とりあえず寝ますか。待って、私の寝る場所。はい、確保。おはよう。さあ、ということで、じゃあ今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。ってことで、とりあえず弔いはできたし、次、あれやんね、武器庫の、必要なものは全部作ったと思うけん、あとは壁で囲って部屋を作っておけばいいだけかな。頑張ろう。